いちこです。今日は2023年3月27日、月曜日です。高松の午前6時過ぎの温度は7度で、予報はやや曇りです。朝方は冷え込み、少し寒いくらいです。現在、午前9時少し前です。温度は10度で予報は曇り時々晴れに変わりました。外は晴れてきています。今週の予報も大きく変わりそうで、良くなりそうですが、予報ですが期待したいです。今回の雨で、早明浦ダム貯水率も少し改善されました。さて、動画は昨日の続きからで、藤塚町からです。読み上げは藤塚町です。いつものように、ウィキペディアの記事からです。誤読があるかもしれませんが、お許しください。どうぞ。藤塚町、高松市。出典。フリー百科事典、ウィキペディアより。藤塚町は、香川県高松市中心部の町長。郵便番号は 760-0071。大部分が住居表示に関する法律に基づく住居表示実施地区で、実施地区には1丁目から3丁目が存在する。地理。高松市役所より1キロ、高松市中心部の南に位置し、西は中央通り、南は JR 高徳線、東は市道、北は市道馬端町線、市道藤塚町、多田町線及び観光通りによって区切られている。一丁目の中央通り沿いにはオフィスビルが立ち並び、田町商店街から伸びる旧街道の市道丸亀町立林線沿線には下町の商店街が形成されている。二丁目は下町の住宅街である。二丁目とは琴電琴平線の鉄道式を挟んだ三丁目は、県道160号高松港立林公園線が目抜き通りとなる JR 立林駅の駅前で住宅、商店、工場が混在している。2010年国勢調査による人口は2712人、男1227人、女1485人、世帯数は1557世帯、面積は 248,209.02 平方メートル、人口密度は 10,926.3 人パー平方キロメートル。公立小学校中学校の校区は1丁目1番が亀岡小学校紫雲中学校、1番を除く1丁目、2丁目、藤塚町、〇〇丁目なし地域が立林小学校桜町中学校、3丁目が花園小学校玉も中学校に属している。町内における都市計画法に基づく用途地域は、中央通り沿いが容積率 600%、藤塚町、〇〇丁目なし地域が 500%、それら以外の観光通り及び市道魚屋町立林線に面した街区並びに同市道伊勢、市道中野町、五保川線以北及び市道時和町立林線以西が 400% の、いずれも商業地域で、それ以外が容積率 300%、県比率 80% の近隣商業地域である。〇〇丁目、表記非表記混在減少。町内の大部分では住居表示が実施されており、これらの地区では、藤塚町の後に1丁目から3丁目がつくが、藤塚町6番地のみは住居表示が実施されずに残り、ここでは、藤塚町の後には何もつかずに直接地番を表記する。また、これらの地域の郵便番号は共通である。高松市の場合、藤塚町のように一つの町庁内部における〇〇丁目表記非表記の混在現象は、すなわち住居表示の実施区域と非実施区域の混在と同義である。1945年、昭和20年、7月4日の高松空襲で壊滅的な被害を受けた高松市中心部では、大部分で土地区画整理事業、戦災復興土地区画整理事業が施行され、
施工面積は 358.2 ヘクタール、358万1838平方メートルに及び3工区3時に分けて行われた。区画整理の最終的な慣行となる完治処分は工区ごとに1958年、昭和33年7月10日、1964年、昭和39年1月25日、1970年、昭和45年5月19日であり、区画整理を終えた地区には完治処分と同時に地盤整理が行われた。その後1964年、昭和39年から順次住居表示が実施され始めた。高松市の場合、すでに地盤整理が行われた地区では住居表示が実施されない場合があり、当然ながら実施地区と非実施地区の境目ができる。すると道路の配置などの都合によってその境目が一つの町の中にできる場合があり、その一つが藤塚町6番地であり、〇〇丁目表記非表記混在現象が起こった。隣接する町長は割愛し、このようになっています。歴史、古くは藤塚町とも書いた。地名の由来は生駒市家臣の佐藤道益の墓塚があったからという説や、飲酒の上通行人に悪事を働いていた藤という山伏が生駒港に切らされ、その塚である徳善寺境内の藤塚から来たという説がある。天保元年1831年頃、香川郡中野村から分離し藤塚町が成立。1890年、明治23年には中野村、上野村と合わせて栗林村が成立し、藤塚町はその大業となる。1921年、大正10年11月1日には栗林村が高松市と合併し、高松市の町長として旧大業を継承した藤塚町が成立した。戦災復興土地区画整理事業の慣行と同時に行われた地盤整理により、1958年昭和33年に6番地を除く西部の大部分に1丁目から2丁目が設置され、同時に中野町の一部を編入した。住居表示の実施を機に、東部においては1964年昭和39年に3丁目が設置され、同時に一部が観光通り1丁目から2丁目、桜町1丁目から2丁目、栗林町1丁目から3丁目へ編入された。主要施設は割愛し、このようになっています。最終更新2022年2月20日日曜日。以上で読み上げを終了いたします。Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up, I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden, I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby, I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. はい、これで終了いたします。ありがとうございました。皆様に
幸、多くのことをお祈りしております。